シーホース三河がお届けするポッドキャスト、シーホースキャスト、略してシーキャス。シーホース三河ホームコート MC の小林拓一郎です。この番組では選手やチーム関係者を迎え、毎回テーマに沿ってトークとは一味違うリアルカンバセーションをお届けします。今日のゲストはこのお方、自己紹介をお願いします。21番の橋本康介です。よろしくお願いします。いよいよです、デンジャラスコーちゃん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、以前ね、カツオさんのイベントの時に一緒にステージに立たせてもらって、はい、あの時にもいろいろお話をさせてもらいましたが、はい、陰でこっそりカツオのことを追っかけてるっていうなんか僕はファンみたいな感じ。違ったのあれは。いや、まあ違うっちゃ違いますいや、まあいや、結構キャラ的に好きでしたけど、はい、多分スカイホールで、はい、僕が宇都宮ブレックス時代にやった時に、はい、なんか達夫さんがね、うん、コートサイドとかちょっと歩いてるじゃないですか、はい、その時にちょうどこうすれ違う形になって、はい、なんか会釈されたんですよ。はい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 、達夫さんにね、はいはい、それが最初の多分カラッよう覚えてるね、そんなことあ、なんか会釈されたわっていうあの記憶はあったっす。いや、これね、相当そこのエピソード覚えてるって、はいはい、よっぽどよ誰も知らないよ、多分達夫との最初の接触って覚えてない人のほとんどだと思う。多分そうっすよね。でもなんか覚えてました、そこは。僕自身も覚えてないですもんね、こんな風に達夫と最初接したのかなんてマジっすか、なんか覚えてました。いや、で、まあその後達夫オンザステージとかでも、はい、えぐいいじられ方を、はい、されながら。いや、もうあれはねあれ、アビが最初にあのこれ見ましたっつって、あのなんかツイッターで多分上がってたやつを見せてきて最初多分僕出なかったじゃないですか。そうそうそう、あの誰が達夫派かっていうね、シーホース君派っていうので、それで最後の方に俺がバーンって出てきたからあいつやりやがったと思ってやられました。あれは本当にあれ、あの日ロビーにずっと飾ってありましたからね、その後いや、なんかツイッターとかでも結構回ってきて、はい、ちょっと恥ずかしいっすね、あれは。ね、ドアップで。ドアップで、マジ恥ずかしい。普通にだってさ、選手名鑑用に撮った写真なのに、はいはい、あんな風に使われるなんてそうちょっとその辺って、権利の問題どうなってるんですかって話だよね。もう本当やられましたね、あれはまあでも、それだけ達夫もこう愛してやまないわけですよ、はい、こうちゃんのことを、はい、で、今日はですね、こちらにもう本当、先ほどご本人もびっくりされてましたけど、はい、かなりもう昔からの細かいキャリアが書かれた、はい、これ探偵とかやったレベルっすよね。すごいでしょ。すごいっすね。中学校、小学校時代はまあ何も書いてないですが、はい、中学校時代からの予選リーグからのスコアとか全部書いてありますからね、はい、すごいねこれ。いや本当にすごい。で、実際橋本選手がバスケットを始めたのはいつですか。はい、始めたのは、小学校3年生ですね。きっかけは、運動会の時に、うん、あの当時僕何もあのスポーツとかやってなくて、それまで、はい、はい、でその小学校のスポーツ少年団の当時の6年生の多分親が、はい、なんか声かけてきて。身長は高かった。はい。どれぐらいですか、小学3年生で。小学3年で150ちょいぐらいありました。そりゃちょっと目立つね。はい。で、なんかまあ要はスカウトみたいな感じでちょっと やってみないみたいな、うん、で、なんか僕もバスケット、僕お姉ちゃんいるんですけど、はい、お姉ちゃんがバスケやってて、うんうん、で、まあ別にこう関わりがなかったわけじゃないんで、バスケに関して、うん、で、なんかお姉ちゃんについてって試合とかちょっと見たりとかはしてたんで、はい、で、最初なんか人数が足りないみたいな感じだったんで、はい、まあその試合中立ってるだけでいいからとりあえず大きいからね。そうそうそう、ゴール下立ってるだけでいいから、うん、とりあえずちょっと来てみたいになって、ほう、で行ってみたのが始まりです。楽しかったですか、最初。あ、なんかシュートをもう入ってすぐぐらいにシュートを教わったんです、うん、はい、ですけど、
そのシュートフォームをもう結構みっちり教えられて、へえ、最初から、はい、最初からで、なんか僕紐を自分で結べなかったんですよ、その恥ずかしいんですけど。いやでもうちの子考えてもそうかもしれないな、なんか、うん、親に結んでもらっててずっと、うんうん、でバッシュとか普通の靴ってもう結んであるから、はい、大体こうそのまま抜けられるじゃないですか。ね、でバッシュってもう結構一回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 やるから、あの靴の紐を覚えるよりシュートフォーム多分の方が先に多分覚えたんです、本当に。なんか紐の方が多分後に覚えた気はする。そうなんだ、はい、そんな順番あるんだ。そんな順番ありましたよね。でも実際、はい、その時にやっぱ教わったシュートフォームが、はい、今でもそのまま生かされてます。いやもう本当にこれは当時のミニバスの、まあ、監督さんのおかげかなと思いますね。めちゃくちゃフォーム綺麗ですもんね。ありがとうございます。いやもうだって理想的なフォームされてるなっていうのが本当っすか。いやまあたまに言われますけど、こうね、あの最後のフォロースルーのところまで左手の持ってき方からみたいなところまで見てて、なんかもうずっと見てられるなっていう、だそういうのを全部こう、はい、その時のコーチがこういうもんなんだよっていう、膝使いながらとか、ね、なんかまあ多分その当時よりはやっぱ自分なりにこう改良とかしてき、はい、ましたけど、うん、やっぱ土台になってんのは多分そこの部分だと思うんで、うん、でもやっぱこうシュート入るのがもうすごい楽しくて、だよね、はい、でもうそっからもう最初はなんかバスケにハマったっていうか、もうシュートにハマった。そうなんだ、シューティングが楽しいっていう、シューティングが楽しくて、でもうなんか練習始まる前にもう早く来て、はい、自分でリング出してもう一人で打ってたり、自分でリング出してたの、はい、そこまでしてやったんだそこまでしてやってましたね。もういきなりのバスケキッズになってったんだね。いやなんかはい、そうっすね、なんかもう本当シュートが楽しくてシュートばっかり打ってました。ということは、はい、立ってればいいって言われたけど、はい、プレーもそうじゃなくてやっぱりもうその頃からウイングのようなプレーっていうのは、あ、いやウイングのプレーは全然やったことなかったです。でも外からのシュートっていうのははもうほんとなんかなんだろう、練習してるだけみたいな感じになってましたけどね。試合中はそんなにそこも試合中はどっちかっていうとインサイドに入れてみたいな。そうですね、ペイントあたりぐらいからは打つ感じでした、はい、あんまりこう遠いところとかは、まあそもそもあんまドリブルあんま得意じゃなかったんですけど、うんうん、なんでまあその付近で打つぐらいでしたけど、うんうんうん、やっぱり大きかったのはスリーポイント、中学校のスリーポイントが、うん、はい、ミニバスってないじゃないですか。ない。で中学校がスリーポイントのコートになって、はい、でその頃からなんか NBA とかも見出して、はいはいはい、うわなんかあんな遠いとこから決めるのめちゃくちゃかっこいいじゃん、しかも3点も入んのみたいな。そうですね、はい、1.5 倍の得点って何よそれって、はいはい、でも最初はやっぱり中学校に上がってボールもちょっと大きくなるじゃないですか、はい、最初届かなくて、はい、無理やり打ってたんですけど、なんか急に届くようになったんですよやっぱりやってたら、うんうんうん、でそっから結構スリーポイントとかも打ち出した感じですかね。その頃もやっぱりチームの中では飛び抜けて身長は高かったですか。ああもう飛び抜けてどれぐらいですか中学校で。入学で80でかっ、はい、そっか、だから入学式とかやっぱりバスケ部も、はい、もう絶対来てくれみたいな。ああそこなんですけど、うん、僕がそもそも行く学校の中学校はバスケ部なくて、うん、はい、その隣の中学校にしかなかったんですよ、はい、ジョバスしかなくて、はい、でもう一個の方は、どっちも男女あるっていうか、うん、もう本当人数がめちゃくちゃ多い中学校で、はいはい、8クラスとかある、はい、すごいね、橋本選手の代でそれだけってすごいねなかなか、はい、でちょうど親戚がそっちの学区ないだったんで、はい、まあいろいろ手続きを踏んで、うんうん、やっぱバスケやるためにそうですそうです。だってそれだけのね、はい、情熱もあって、はい、それだけの素質もあっていやいやいや、 やらんわけにはって話よね。いやなんか特にその時にやりたいことっていうか、うん、もうバスケがやりたかったんですよね。うーん、
だし、そっちの中学校の方が友達も大勢行ってたんで、はいはいはい、まあ、そういう面でも、うん、やっぱそっちの中学校に行きたいなっていうのは、うん、はい、あって、うん、で、うん、まあ距離的には結構変わんないんですよ、はいはいはい、たまたま住んでたいところがあるよね、そういうのね、はい、なんで別にそこは苦労はしなかったですけど、はい、いやでもバスケをやっぱり中心に取ったっていう、取りましたね。なんか僕ゲームも好きなんですけど、はい、ゲームっていうのはいわゆるテレビ、あ、テレビゲームとか、うん、こう兄の影響とか受けてあ、ピスキーをねよくやったんですけどまあなんかやっぱゲームの他にこうハマれるようなものがそれだったのかなっていうふうに思います、ね、身長あってチーム入って、はい、やっぱ目立つわけじゃないですか。でシュートも上手くてっていう、はい、でもやっぱり学年であったりとか部活の中でも一番でかいぐらいな感じだったでしょ、はい、そうなるとインサイドのプレーを、はい、まあ、基本求められる感じになると思うんですけど、はい、その時の教えってどうでした、もっとその今のもっと先を見据えた、例えば身長があるけれど君はもっともっと上行くために、はい、外からのプレーも覚えなさい的な感じの教えだったのか、どう、なんか中、その時のこの中学校の顧問の先生はバスケ経験者じゃないかったんですよ、はい、でもすごい本当にもう熱い先生 で、うん、で自分で勉強して審判の資格とかもあの取るぐらい、すごいもう練習中とかもバスケを知らないなりにっていうか、まあ、こういう言い方ちょっとあれですけど、うんうん、でも本当にこう熱い指導をする先生で、はい、結構怖かったんですけど、へはい、で若い先生で、うん、この男の先生なんですけど、うん、でもその先生はまあなんかあんまりこうそういうポジションとかっていうのはあんまり言わなかったっすね。もう好きなようにプレーしなさいって、要はだから今の話聞いてると、うん、そんなにじゃあフォーメーションがあったわけでもなく、ないですないです、自分たちが、まあ、とにかく言われることって球際の、はい、走れとか走れとかリバウンドとか、うん、まあ、そういう本当なんか基本的なところを、はいはいはい、まあ、とか、やっぱりこうなんだろう、その当時ってあんまりフォーメーションとか、うん、多分なかったと思うんで、はい、うん、だから、まあ、どっちかといったらこう自由にっていう感じでしたけど、で3年生になって、うん、顧問先生変わったんですよ、はい、でその変わった先生はバスケットを経験してる先生で、うん、まあ、ある程度、まあ、ちょっと教えられるみたいな、はい、でその先生も結構こう自由にやらせてくれる先生で、うん、そういうなんかとらわれた感じ、ポジションのこうとらわれるっていうところはなかったですね、どの先生。あ、それは逆に良かったのかもしれないですね。そうですね、結果的に結構こういう風な形になって良、まあ、かったのかなっていうふうに思いますけど、今にね繋がっていくっていう形で、はいはい、で実際じゃあ中学校の時、まあ、それだけ目立つ存在ではあって、はい、高校はもう高校側から声がかかった感じですか、はい、宇都宮工業高校にその後進学ですけれども、はい、もう高校側から来てくれと、まあ複数ありましたけど、はい、宇都宮工業に、はいはい、決めました。地元の高校も強豪に、地元の、はい、なんかまあそうっすね、ここは、まあ、県外からも、うん、あのいくつか話をもらってたんですけど、正直、うん、他の県外の強豪のところもあったんですけど、はい、なんかちょっと厳しそうだなみたいな話聞いてると、はい、ここだけの話なんかすげえ厳しそうだなと思って、でなんか多分寮生活とかになるじゃないですか。そうですね、ってなると多分耐えられないかなと思ったんですよ。自分でゲームもできないし、はい、そうなんですよ僕結構こういう縛られるのとかって、はい、本当にこうちょっと苦手なんですね。苦手なんですよ、はい、なんでまあそういうのもありましたし、でその、まあ、中学校入ってたジュニアオールスターのメンバーも結構、うん、あのこの宇都宮工業に行くっていうのもあったんで、はい、うん、で監督さんもあのうちに来たりとか、はい、すげえ勧誘してくれて、うん、はい、まあそういうところもあって、地元で強くなろうぜみたいな。そうっすね、どれぐらいできんのかなみたいなのもありましたね。いやでも今の話伺ってると、だから
強制的にされるよりは、はい、自分で自発的に、まあ、メニューも考えたり、はい、自分でやるべきことを考えてやっていきたいタイプっていう、はい、そうですね。しかも多分僕がここまで生きてきた中で、うん、縛られたことがなくて、ほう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 、で両親もそういう縛るとか自由にもう好きなことやりなさいって、本当好きなように、うんうん、あのって感じだったので、はい、まあ、多分縛られてたら多分もうダメになっちゃってたかもしれないです。そうか、はい、そうか、そうなんですよ。それってじゃあその後もどうですか、東海大学っていうのは、はい、そのスタンスっていうのはどういうところなんですか。あ、まあ東海大あの陸川さんも、うん、結構、まあ、練習とかは、はい、結構ハードに、うん、あのやっぱりやる方でしたし、うん、まあ本当にこう合宿とか、はい、あのラントレの合宿とかあったんですけど、走るための、はい、山形でめちゃくちゃもうめちゃくちゃハードででもやっぱきついメニューでしたけど、うん、でもやっぱこうみんなで盛り上げて、はいはい、あ乗り越えようみたいな、チーム一つになろうみたいなあの雰囲気もあって、うん、もやれましたし、うんうん、まあ、そういうチーム作りをあのされてきた方だと思うんで、うん、あのリクさんも、うん、そこはやっぱみんなでこう乗り越えてこれたかなと思うんで、なんか大学も縛るっていうか強制ではなかった、ね、強制ではなかったです、うん、やっぱりこう自分たちで、はい、なんか周りもこうやっぱその環境にいたら、はい、なんだろう、怠けられないというか、うん、はい、でこう自分の気持ちもやっぱり変わっていくところもあったんでしょうね、多分。橋本選手自身がこの、まあ、B リーグ、当時はまだ B リーグなかったですけど、はい、そのトップリーグに行くっていうのを意識したのってのはどれぐらい、はい、年齢でいうとどれぐらいの時ですか。あ、大学2年とか3年とか。高校時代とか考えてなかった。いや考えてないです。純粋にバスケやれればいいっていう。高校はまあなんかあの宇都宮工業って、うん、栃木県内で就職率一番いいんですよ。はい、だからちょ就職もちょっと考えてたんですよ。あ、もうそこで考えてたんだ。はい、はい、でだから周りのだから進学するのは本当にもう2割ぐらいしかいなくて、はい、もうみんな高校からもう就職、まあ、基本的に地元の会社だったりとか。でも就職するために工業入るみたいなのも人もやっぱりいたん で,、はい、うん、でそういう中でまあでもなんかバスケやってたら、うん、なんか就職のその就活みたいなんじゃないです か,、うん、なんかその期間もなんか過ぎてて。そうか、だから練習に追われてるから気づいたらエントリーが、はい、そっちの方に気が回んなくて、はいはいはい、でまあ、やっぱり大学も何個かこうお誘いを受けて、はい、でまあ、そこで、まあ、親からも、まあ、大学は絶対出た方がいいとか、うん、まあ、そういう助言もあり、うん、で東海大学っていうすっげえ名門から声がかかるわけじゃないですか、はい、だってこの時ももうすでに優勝とかしてたチームでしょ、はい、声かかった時って、はい、どうでした。いや正直ナンバーワンの大学じゃないですか、はい、だから正直大学全然分かんなくて、うん、全然、あ、じゃあそうか、ほぼ見たことなかったんですよ。いいとこも分かんなかったんだ、はい、な、青学が強い。そうで当時そう青学で当時比江島選手だったりとか、はい、そうか、それぐらいの知識しかなかったんで。でもなんかリクさんが一回試合にあの来てくださったんですよ、はい、高校の、はい、ですげえでけえ人来たなと思ってめちゃくちゃ大きいんではいはい、はい、俺と同じぐらいあるわと思って、うん、こんな人監督なんだと思って、ですごい話を聞いてたら、まあ、すごい熱い人だなと思って、うん、まあ、やっぱ東海体格部もあるし、うん、まあ、そういうところも結構なんだろうやりやすいのかなみたいな、うん、アスリートにとって、はいはい、でそういうなんかあの授業でも、うん、そういうそっち系体育系のことも学べるっていうのもありましたし、はい、アスレチックトレーナー系のこと体育系っていうのとか、うん、なんかそういう栄養とか体のいろいろとか、うんうん、メンテナンスのね、はいはいはい、まあ、そういうのも含めて
とかにしたわけですけど、まあプロ目指すなりたいなって思ったのは本当2、3年とかですかね。やっぱりこうその当時はやっぱり僕の1年の4年が、うん、あの狩野さん、はい、だったんですけど、狩野さんとか、まあ、その人は大輝さんとか、そう、ね、須田さんとかすごいメンバーね、はい、みんなやっぱプロに行く選手が身近にいたので、そうですね、あの選手が行ってるってなるよね、はいはい、なんで昔その前はやっぱ遠い存在っていうかプロ選手っていうのはそう、ね、まあ、目標でしかなかったっていうか、うん、まあ、夢っていうか結構遠かったんですけど、はい、それがだんだんこうなんか近づいてきて近い存在っていうか、そうよね、だって1個上でも藤永選手、はい、ザック・バランスキー選手、はい、春山ケビン選手、こんなにいってるわけだもんね、はい、すごいねやっぱなんかそういう存在が近くにいたから僕も行きたいなっていうふうに思いました、ね、でそこで同期でベンドラメ選手、はいはい、小島選手、トング選手、はい一個下にもまたすごいねこれもう上げ出したらキリがないぐらいすごいね、もういっぱいいますね本当にとなるとやっぱそこの環境に身を置いてるってことは自分にもやっぱりチャンスがあるんだっていうのは、そうですね、まあチャンスはあるかなっていうふうに思いましたし、うん、まあやっぱバスケしかないかなと思ったんですよね。あーずーっとバスケやってきて、はいはい、でも上に行けるチャンスがあるならそれ掴むしかないな。そうね、はい、でもじゃあ2年生ぐらいの時からはちょっとそのいわゆるそこも意識しての練習っていう風にも、はい、まあでもまあなんか練習はそうですね、まあそれもありましたけど、うん、やっぱりこうまず大学で優勝したいっていうのが、はいはいはい、やっぱりあのそこが一番の目標だったんで、うんうん、まあでもやっぱ怪我に悩まされましたけどね。はい、そこなんですね。ちょっと後半はね、ちょっとその話もちょっとしていきたいなっていうところもあるんですが、はい、ちょっとその前に東海大学出て、はい、これがすげえなと思うのが、地元で育った人が地元のチームに入るっていうね。はい、まあ、当時は NBL でしたけども、はい、リンク栃木ブレックス。はい、まあ、その後 B リーグになって、まあ、いわゆる自分のキャリア、B リーグのスタートと自分のキャリアがほぼ同時っていう、はい、NBL 時代にアーリーエントリーはしてるけれども、まあ、ほぼ同時でキャリアがスタート、それを宇都宮で始めるっていう、これどういう気持ちでした？まあそうですね、大学卒業する時もあのいくつかチーム声かけてもらったんですけど、うん、僕の中ではやっぱり栃木に入ることが、まあ、夢、一つの夢、小さい頃からね、はい、だったんで、まあそうですね、当時リンク栃木ブレックスが、はい、あの声をかけてくださった時に、うん、もうそこではもう決めてましたね。ああ、もうもう他から話来ても、うん、まあ、ちょっと揺らがなかったっていうか、うんうん、そうですね、やっぱり地元でプレーするっていうのがあの夢だったね。それが、はい、叶うチャンスだったので、しかもだよ、はい、1年目でいきなり優勝ですよ。今年もう本当、はい、覚えてるけど悔しかったそうですね、ブレックスアリーナで悔しかった、はい、ね、もうあのやっぱり、いや、あのね、ブレックスアリーナのやっぱ雰囲気ってすごいなって、もうすごいっす、もう今でこそコロナで声が出せない状況ですけれど、はい、あの時もやっぱり、はい、もうあのもうファンですね、はい、ブレックスファンの皆さんがもうとにかく大きな声で、いやもう本当に地鳴りのような、そう、声がもうすごかった、本当にすごいですね。いまだに駅で悲しく宇都宮餃子食べて帰った、そうだったんですね、俺はもう本当にあの瞬間覚えてスタッフとしてさあ食って帰るかって劇的でしたね。劇的だったしね、ゲームがまたね、はい、うん、すごかったですね。あれの時っていうのはどんなこう心境で、まあ、あの試合もそうだけど、その後、まあ、ファイナルで、ね、はいはい、また激戦を制するわけですけれども、はいはい、どんな心境で？まあそうですね、僕もうその時怪我しちゃってて、うん、でベンチ外だったんですけど、まあ、なかなか試合にも絡めてなくて1年目、うんうん、でさらにこう試合出れたと思ったら怪我してっていう、うん、嬉しかったですけど、
うん、ベンチにも入れない、うん、コートにも入れない、うん、で悔しい気持ちはやっぱりありました。やっぱそこか、はい、でも悔しどうすれば絡みたいんだよ ね、 そうですね、悔しかったけどでもやっぱりこう経験もないししょうがないかもなとか、うん、なんかほんといろんな思いがありましたね、うん、嬉しかったですけどね、うん、もちろんもちろんね、だってずっと一緒に戦ってるわけだから、はいはい、練習も一緒にしてきてるし、チームが勝つっていうのはもちろん嬉しいですけど、うん、まあ自分の個人としての気持ちっていうのはいろんなものが、うん、あったかなっていうふうに思いますけど、やっぱいずれは自分があそこの中心にいながら、そうですね、この瞬間を味わいたいっていう、はい、ちゃんと貢献して、うん、優勝っていうところ、うん、あのそういう舞台に立ちたいなって、そうだよね、はい、うん、まあ、でもすごいいきなりのこの B リーグでの優勝っていうスタートが始まって、はいはい、でその後宇都宮にシーズン的に言うと4シーズンですかね、そうですね、4シーズン、はい、そして5シーズン目に富山に移籍して、はい、でそして今シーホースというところなんですけど、はい、これ一つね、僕今回ちょっとこの後半のテーマで聞きたかった、はい、まあ、さっきの怪我っていうところ、はい、怪我をしてて、はい、その状況で全くプレーをしたことのないチームに移るっていう、その怖さはなかったですか？あー、でも結構僕のプレースタイル的にあんまりこうボールを持たないタイプなので、うんうんうん、いわゆるキャッチ&シュートというかとか合わせのプレーとかなので、うんうん、そういうところは別に何だろう、合わせる側なので、うん、あんまり、そっか、なんか苦労はしないかなっていうか、チームに求められるスタイルに自分から合わせにいく、そうですね、で僕のやっぱプレースタイルも多分分かってもらってると思うので、うん、ここは結構あのなんかシーホースのバスケって結構フリーにやる時が多いと思うんで、はい、まあ、そこの合わせの部分だったりとか、うん、まあ僕が入ることによってスペースが広く使えたりとか、そうですね、はい、すると思うんで、そこはなんだろう、うまくやれるかなっていうふうには思いましたけど、前半の話に戻るならば、はい、やっぱりその自由にやらせてくれるっていうところは、あ、そうっすね、結構重要じゃないですか。結構重要っすね。僕やっぱバスケ以外でもそうですけど、うん、マジ縛られるの嫌なんですよ本当にもうマジ自由が良くてはい、シホス、そういう意味ではすごいでしょ、多分本当に実習生を重んじるでしょう、はい、多分なんで、まあ、いろんな面も含めて、はい、まあ、合わせられるんじゃないかなっていう、うん、はい、思いました。実際に来てみて、今はまだね、はい、こう試合には出られない状況ではありますけど、今のとはいえですよ、シオスってやっぱ去年と今年全然またチームのスタイルが違うわけじゃないですか、はい、その中でも自分の今のやり方ってこういうところなんだなって、どういうイメージしてますか？まあ怪我でプレーできてない期間が長いですけど、はい、逆にイメージをあのどんどん作りやすいっていうか、うん、あのどういう場面でどういうシーンであの入った時にあのどういうスペーシングとか、はい、まあ、メンバー編成によってもそうなんですよ、変わりますし、どんなイメージしてる？いや、でも誰の代わりに出たりとかっていう、うん、ウイングで出る機会が、うん、あると思うんで、うん、あのアビもいますし、はい、ウィークマンもいますので、うん、まあ、本当大きいラインナップも組めると思うんで、そうなったら、まあ、ディフェンスの面でもやっぱりスイッチとかうまく使って簡単に解決できる部分も増えてくると思うんで、うん、まあ、そこはしっかりコミュニケーションすれば、うん、まあ、良くなるかなって思って見てたりとか、うん、やっぱ時にゾーンを使ったりとか、はい、やっぱり大きい、はい、そしたら相手も結構嫌がると思いますし、むちゃくちゃでかいよね。むちゃくちゃでかいっすねいやこのスタートのメンバーがそもそもでかい、ね、あ、そうっすね、結構大きい。カイルがポイントガードをやってるっていうところで、その時点でめっちゃ大きいっすね。ね、はい、もうかなり他のチームからすると平均身長ぐんと上がってるかなっていうのがあって、はいはい、そうっすね、なんで、まあ、そこでさらにこうサイズも上げられますし、うん、キムカズさんのバスケ的にこう広く使いたいっていうことだったんで、はいはい、
僕が4番で出ても、うん、やっぱり相手もこうついてくるわけじゃないですか、はい、スリーポイントが、うん、得意なんで、はいはい、そういうところでもテイも一体しやすくなるかなとか。そうですね、はい、中は開くよね。 そうしたらでカッティング雄大も、うん、両方も得意ですし、うん、本当いろんなプラス要素を考えられますね、ね、はい、しかもそのまたメンバーを見てみて本当に若いなっていう。いや若いっすねそれは思います。僕だってもう真ん中ぐらいでしょ。気づいたら真ん中になってましたね。え、はい、それがすごいなって。いやでも宇都宮ブレックスの時がもうずっと下だったんです、うん、はい、で富山に入って富山はもう真ん中ぐらいだったんですよ、うん、でこっち来ても同じぐらいの立場だったんで、はい、結構真ん中ってやりやすいなってなんかちょうどいい位置にいるなみたいな、はい、下でもなく上にも立たず、ここは結構自由にやれるんだみたいなそういう面でも本当に自由がいいんだね。自由がいいっす本当に。そこは、はい、でも確かになんか、まあ、今ベテランの2人がいてくれるっていう、はい、柏木選手と根室キャプテンがいてくれるっていうところもあって、はい、そこにねこう、まあ、委ねられる部分もあるじゃないですか、はい、精神的に、はいはい、でまた若手が自由に動き回れる部分もあって、はい、そうですね、お任せするところはベテランの方にお任せして、うん、でも誰とでもこうなんかこううまくニュートラルに、はい、あ、接することができるタイプなんだろうなっていうのは。あ、どうなんですかね。まあそういう感じだと思いますけど自分でも。圧力を生むタイプではないでしょだってまあうまい感じにバランスよくやれるかなって思うんで、うんうんうん、まあいじられる方が楽なんでねそうね達夫さんにももう今後どんどんいじってもらっていじられた方が美味しいんでデンジャラスコウちゃんっていう名前もね、はいはい、あれって、はい、井口さんでしたっけ。井口さんです。ですよね、はい、あの名前ついた時ってどうでしたいやでもなんか井口さんって結構そういうニックネームね、この前長野フェスティバルもそうだし、あ、そうそう、いろいろつけるじゃないですか、うん、選んで僕もなんか欲しいなと思って。あ、思ってたのね。あ、思ってたんですよ、うん、なんか欲しいなみたいな。はい、したらもうちょっと可愛いのがよかった可愛いじゃん。でもパンチ強すぎますちょっとパンチ強いっす。デンジャラスって言葉が。デンジャラスよ、ね、デンジャラスはちょっとパンチ強いっすわデンジャラスコーちゃんもうちょいねソフトなやつでもよかったかあと達もいつもあれですけど、橋本選手のネタやるときは絶対プロレスラーの橋本真也のテーマ曲でやっちゃっちゃ気づかない。気づかない。いや全然気づかなかったっ。そこって走り回って。あ、そう、それなんだ。細けー。細かいよ。細かいな。細かくいじってるんで。すごいっすね。そう、そのあたりもだから、まあイメージ的にデンジャラスコウちゃんとそのプロレスのイメージとっていうので。なるほど。しっかりみんなが盛り立てていじってるんで。ありがたいっす。はい。実際じゃあ今はまあちょっとまだまだこうなんだろう、溜め込んでる時期だと思うんですよ、いろんな気持ちをね、はいはい、もうせっかくこうチーム今バッとこう勢い乗ってる中で、前もツイッターでつぶやいてたけど早くやりたいなっていう、バスケやりたいなっていうつぶやきがあって、もうその気持ちっていうのは多分ファンブースターの皆さんもすごい察してるし、はい、で誰よりもやっぱ早く来てシューティングやってる姿とかも見てたりはするんで、そのあたりって今どうやって自分の中でこう落ち着かせてるというか、焦らない気持ちも必要じゃないですか。いやでも本当、まあなんかずっと怪我してきて、うん、焦っても良くないっていうのは、うん、もう本当に分かってるんで、うん、そこはなんだろう、しっかり治すっていうところにまずフォーカスして、うん、まあ、リハビリも、まあ、あんま良くないことなんですけど、うん、まあ、長いリハビリっていうのは、うん、まあ、慣れてはいるんで、まあ、正直こうなんか前十字人体断裂とか、はい、いろんな骨折とかやってきましたけど、うん、やっぱ一番長かったのは前十字。そうだよね、もう前十字は本当にかなと思う。バスケ選手にとって、はい、うん、そうなんですよ。でもそれが多分10ヶ月とか、まあ、1年弱ぐらい多分復帰までかかって、はい、うん、でもアキレス腱怪我した時になんか
感覚ちょっとおかしいか分かんないですけど、うん、6か、アキレス腱って大体6ヶ月間みたいな、うん、ああ前十字より短いのねポジティブなのか何なんだろうなこれさ変なポジティブなんですけど、うん、でまあ逆にこう変換してそうだね あれあの時よりはまあ短いか全然こう NBA でもアキレス腱切ってる選手もいるし、ね もちろん B リーグでもいるし、うん、でもみんな戻ってきてるしちゃんと、うん、ギブちゃんなんか特にそうだったでしょあのファイナルでやって、はい、その後のでもあの活躍ってしかもあの年齢でやってもっていう、はい、めっちゃ早かったっすすごいよねはいいやだから超人ですあの人ってそういうのを見てるんだよねやっぱり、はい、ってるし自分自身もやっぱ前十字やって戻ってきてるんで、うん、で今全然膝の痛みとかもないですし、はい、ちゃんとリハビリすればあのしっかり治るし、はい、あのそういうのもあるんであんまりこうネガティブになってもしょうがないんで、はい、もうやっちゃったもんはそう、ねはい、なんでこうどう、まあ、プラスに考えて、まあ、今後どうしていくかとか、うん、そういうところは考えてましたけどすっごい長い目線で人生を捉えた時に絶対この経験っていろんな人へのまたメンター的な、ね、アドバイスもできるでしょうし、はいはい、いろんな選手とかにね、はいうん、もう多分選手って特に初めて大怪我してしまったりすると、うん、もう本当この先どうなってしまうんだろうっていう、そうですね、そういう気持ちになっちゃうかもしれないですもんね、うんはい、そういう時にいやこうだよってそう俺が教えたこれに比べたらこんだけなんだよそうそうそう俺はこれとこれやってるから大丈夫じゃないですかでちゃんと戻ってるからっていう、 そう、はい、その姿を見せることもやっぱり他の選手に対する希望にもなるんだろうなって思うし、はい でもやっぱ今まあ28ですけど、はいまあ、どんどん下もやっぱり増えてきて、はいだからそういう見せるっていうところは前よりやっぱ多くなるかなっていうそうよ見せるっていうかまあ勝手に見てると思う、まあまあ、周りは、はいうんそうっすね、だからその辺っていうのがやっぱりもう意識せずとも、はい、多分勝手にその背中を見てくれるっていう部分もあると思うんで、はい、その辺は多分監督も期待してる部分だろうなっていうのは思うんでね、はいはい、あとは万全な状態で戻ってきていただいて、はいシーズン後半ですかね中盤中盤後半中盤後半これから年明けとか、はい、期待したいな早く早く早くあのコールしたい僕、うん、小畑さんの、うん、あの3入った時の、うん、トゥリーそれ好きなんですよそれ前好きなんですよコールされたいんですよ言いたいもん3をバンバン決めてほしい、はい、あれ結構ねなんか ASMR みたいなちょっと繰り返しちゃうんですよ俺なんかバスケットライブとかマジでマジで YouTube であの B リーグのハイライトとかはいはいはいありますねあるじゃないですか3分ぐらい、はい、あれのとこで3のところなんか光沢さんのやつほんとちょっとなんで戻して3ってそうそうそうそれ好きなんですよコールされたいんですよ嬉しいな、はいはい、そうだからあの昨シーズンまではコウスケカラマルで3を避けることが本当に多かったのでもうこれからはコウスケ橋本で3を連発させていただきたいなっていうのは言われたいです思ってますので楽しみにしております、はいまあ、まずは焦らずにしっかりと、はい、ちゃんとリハビリ頑張って、はいはい、でも今日こうやって復帰前にいろいろこういうお話もできてよかったので、はい季語も本当に楽しみなんで、はい、はい、また後半中盤から後半にかけてもよろしくお願いいたします。頑張ります。今日は橋本康介選手にお話を伺いました。どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。いやそうだよね面白いないやでもこれすごいっすね。すごいでしょこれね。誰だっけなんか持って帰りましたよね。すげえっすねっつって。高橋くんだっけ。あ、へえ。何人かこれすごいっすわっつって俺も知らないことだらけだっつって。懐かしいもんな。なんかね新人戦とかだってこのさウィリアムズ・ジョーンズカップとかさ本当にユニバーシアードとかすごいわ。
まあでも俺移籍すると思わなかったですね自分で。あ、ほんとそのもうずっとなんかずっといるんかなと思ったんですけど、やっぱジョーンズカップがきっかけでもっと試合出てえなみたいな気持ちになって、うんうん、まあやっぱ選手人生も長くないし、うん、ちょっとまあやるしかないなと思って。でそういう向上心じゃないですけど、なんかね、はい、もっと上もっと出たいとか、いやもっと出たいって思ったのがなんかびっくりですけど、自分で思わなかったんだ、そこまで。なんかそうっすね、正直もういや試合出てもうやってるからには、うん、まずそこだなって。でも俺の中ではもうシーホース戦ですげえやられてる印象がすげえスリー決められてる印象が入っちゃいましたね。ねえ、はい、なんかあのその試合もあの自信になったきっかけでもあるんですよ、シーホース相手にっていう、相手にっていうか、まあ自分がこれだけできるっていう。でちょうどそのシーズン前のジョーンズカップもそれだったんで、はいはいはい、まあ自信がこうなってきた感じです。やれる、自分はここまでやれる、いやもうちょいやれるみたいな、うん、気持ちがどんどんこうなってった感じですか、ね、でその、3日後の試合、土日勝ってで、その次は水曜の渋谷も勝ったんですよ、うん、でそこもあの俺とライアン、あのロシターしかいない状況で、はいはい、そのメンバーで勝って、あ覚えてるわ、はい、で、うわやれるわみたいな、うん、覚えてる、はい、すげえなんかこうライジングスターが出てきた感があの時すごい記憶にあるわ。本当にこう自信になったっすね。